どうも、バーンです。またこれ買いました。アマゾンの、2212ブラシレスモーターセットです。これね、とにかく安いんですよ。プロペラと ESC とブラシレスモーターと金具がついて、なんとお値段1800円なんですよ。もうこれ僕買うの5回目なんですよね。アマゾンの履歴見たら。でね、なんと前にも言いましたけどね、ブラシレスモーターの KV 値何が来るかわからないんですよ。おいマジかよって感じなんですけど、まあまあ大丈夫なんですけどね。いや大丈夫。今回は KV 値 1000KV のやつが来ました。ちなみに前回 1400KV が来てるんですよ。まあ、とりあえず、まあ、1000KV だったら1号機に適しているんで、まあいいんですけれども、これなんでまた、2212のブラシレスモーターキットをセットを買ったのかというとですね、自作ラジコン飛行機1号機の調子がね、悪いんですよ。ちょっとお見せいたします。ありがとうございます。こちら1号機ですね。1号機は現在3種類のバッテリーを使い分けているんですけども、まあ、主に、これとこれ使ってますね。3セル 1100mAh と、3セルじゃなかった、4セル 450mAh ですね。で、前回実験的にこの4セル 450mAh を使おうとして、まあ、とりあえずは使えたんですけれども、プロポの設定を切り替えて、まあ、スロットルのね、範囲を、調節するであるとか、まあ、そういうことをね、やって、これでも飛ぶということは、実はまだ確認できてないんですよ。で、まあ、そんなこんなで、いろいろ、試してることはいろいろあるんですけども、それにも増してですね、プロポと、受信機のバインディングはできるんだけれども、このブラシレスモーターの動機がね、ブラシレスモーターの動機がどうもね、時間がかかりすぎることがあったり、結局できなかったりっていうことがあるんですよ。ちょっとお見せいたします。はい、今、もうちょっとプロポ話そうか。今、バインディング開始しました。で、バインディングはね、もうできてるんですよ。受信機の、LED、緑になってます。なんですけれども、まあ、こんな感じなんですよ。いつまでたってもピッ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 ピが終わらないんですね。で、何なんだろうなと。で、1分か2分ぐらいしていけることもあるんですよね。で、ついに、いけないことが多くなってきたんですね。ちょっとしばらく待ってみましょう。はい、まあ、1分ぐらい待っても無理ですね。ちょっと、電気切ります。ラジコンをね、始める、準備する手順としては、まずプロポン電気入れる。そして、ラジコンの本体、飛行機側のね、電気を入れるわけなんですけれども、最初ね、ペアリングがおかしいんかなっていうふうに思ったんですけど、どうやら違いますね、これは。ブラシレスモーターと ESC の、なんていうんですかね、準備ができないというようなことだと思うんですよ。で、まあ、いろいろね、原因は考えられますよ。ESC の、設定ですね。ESC のあのキャルビレーションがうまくいってないんじゃないかなというふうな原因は考えられますね。ただ、それもやってみたんですけどね。ちょっともう一回やってみましょう。あ、ちなみに ESC のキャリブレーションですけども、この、中華格安30AESC、これも大体としか言いようがない。このやり方です。プロポのスロットルを最大にする。そして、電気を入れる。こういう作業するとき、ちょっとプロペラ外しておいた方がいいですね。ちょっとね、危ないですね。
多分大丈夫だと思うんですけど。で、これでもやっぱ終わらないですね。で、これで、ピッピッピッピーっていう風な音になったら、このスロットルをゼロにするとキャリプレーションができるはずなんですけど、そもそもできないですね。で、今、これ、苦労して やっているのはですね、450mAh 4セルの方の、と準備をしているわけですね。なんですけども、この 1100mAh の方ですね、ちょっとこれに戻してみましょう。こっちはね、ちょくちょく成功することがあるんですよね。成功してほしいな。こっちはね、3セル 1100mAh、 もう普通にやってるだけなんですよね、これね。ただね、ちょっと怪しいところを思い出したぞ。ちょっと前見てて、なんかね、ああ関係ないか、関係ないですね。ちょっともうちょっと待ってみましょうね。1分か2分ぐらいかかることもあるんで。3セル 1100mAh の方の設定でキャリブレーションです。来ないですね。というわけで、これ多分 ESC かモーターが壊れてるんですよね、多分ね。で、問題の切り分けをするためにまた2212セットをね買いました。ESC をまず変えたりとか、ブラッシュレスモーターを変えたりとか、どっちかからでもいいんですけども、ちょっと電気炉か、まあ何しかこれじゃダメなんで、ブラシレスモーター、それから ESC をね交換します。で、どっちに原因があるかっていうのをね、ちゃんと問題の切り分けをしたいんですよね。というわけで、ちょっともうこれじゃダメだね。とりあえず ESC の方が交換しやすいんで、 ESC の交換からやっていきましょうか。はい、どうもです。1号機の中身なんですけど、こんなになってます。なんかもう、ぐっちゃぐちゃですけどね。ここ、メンテナンスハッチがパカッてね、開けれるようになってまして、で、ここの中にね、ESC がありますね。工具なしでもう交換できるようになってますね。まずは ESC 交換してみましょう。これですね。これ。はい、こちら、Amazon 中華格安30アンペアアンプですね。ハンダ付けも必要だ。この XT60 やったかな。XT60 のコネクターとバナナプラグもね、付けないといけないですね。作業していきます。こちら2212の Amazon の格安セットですね。1800円のセットです。いや、もうこれほんとね、安いですよ。でね、とりあえずこれを交換してみるんですけれども、XT30 のプラグとバーナープラグをね、つける必要がありますね。作業していきます。そして今回プロペラは、10インチが来ましたか。プロペラもね、何インチが来るかわからないんですよ。だいたいね、10インチなんですけども、8インチが来ることもあるんですね。不思議ですよね。はい、どうもです。格安 ESC ですけれども、こんな風にして、XT60 のコネクターはね、自分で付ける必要があるんですよね。バナープラグもね、こんな感じです。はい、これが格安 ESC30A です。はい、どうもです。ここで大問題が発生いたしました。この ESC 見てください、これ。これ、どっちがプラスでどっちがマイナスなん、これ。おい。これ、ひどくない？そりゃまあね。
それは僕は前買ったやつ持ってるんでこっちがプラスだって分かりますよ。多分こっちがプラスだとしか言いようがないですけどね。多分ですよ。一応テスターで測りますか。グランドが茶色なんで、確認します。はい、どうもです。一応ね、この前買ったやつの通りですね、こっちがマイナスでこっちがプラスということが分かりました。一応テスターで測って確認しました。マジックでね、ちょっと書いとくか。あ、ちなみにここね、アク期って書いてあるのは、アクの期とか、いや、そういうわけじゃなくてですね、赤、黒、黄色というね、ブラシレスモーターの色ですね、線の色に応じてここに繋いだら、前の方進むよと、1号機くんが前に進むよという、その、ま、メモですね。はい、どうもです。とりあえずね、ハンダ付けができました。ブラシレスモーター、こちらの方もね、バナナプラグをもうハンダ付けのついででつけました。それでは、これが、壊れてるかもしれないやつですね。で、1号機のブラシレスモーターはそのままです。で、新しく買った ESC を交換して、で、先ほどの一番最初にお見せした症状が出るか出ないか確認していきます。はい、ちょっと気がかりなことが今あるんですよね。この1号機なんですけども、S バスで動いてるんですよ。S バスで動いてる、ちょっと話が飛躍しすぎですね。受信機からの出力が、S バスっていう信号モードで、このジャイロにね、信号がいってるわけなんですね。ところがその信号のね、線が抜けてたんですよ。ということは、ただの線が外れかかってただけかもしれない問題？受信機からの S バス信号がジャイロに行ってなかったら、そりゃさっきみたいな症状になりますよね。で、抜けかかっていた説？まさか？とりあえず動作確認してみましょう。新しいやつで。はい、そうしましたらバッテリー繋いでみます。やっぱりダメっぽいですね。もうちょっと待って、症状改善しないようであればちょっとブラシレスモーターを交換してみます。とりあえずちょっとプロペラこれ外した方がいいね。これね、危ないね。外します。はい、出ます。とりあえずプロペラ外しました。そして、ブラシレスモーター、これね、新しい方ですね、これに、取り替えてみますと言いたいとこですけれども、問題の切り分けを徹底するためにですね、古い方のアンプですね、 ESC、 これで新しいモーターがどういう挙動を示すのか確認してみます。はい、どうもです。ここでちょっとあともう一つのね、トラブルの可能性が思い当たります。この受信機ですね、この受信機 R4SF っていうね、コロナ社製の受信機なんですけども、これが S バス出力になっていないっていう可能性がありますね。 S バスに S バス出力に切り替えるにはですね、このバインディングモード、バインディングじゃない、バインディング用のスイッチを、使って、プロポとのね、接続の時にちょっとややこしいことをしないといけないんですけれども、S バスモードに切り替えているその設定情報が R4SF の方で失われてしまっている可能性がありますね。どっちを先に調べよう。まずはモーター変えてみようかな。古い方のアンプでモーターという組み合わせでやってみます。はい、そうしましたら電源入れてみます。これ新しいブラシレスモーターですね。古い ESC です。
緑のランプがつかないな。あ、バカだ、古い方の ESC につないでる。ちょっとダメダメダメ、もうほんまアホですよね。新しい方の ESC につながないと受信機の電源は入りません。それでは電源入れ直します。起きた。ということはモーターが壊れてるっていうことですね。ああ、この2212のモーターすぐ壊れるんですね。まあ、いっぺんこれ、琵琶湖に水没したブラシレスモーターなんで、調子が悪くなっていたのかもしれないですね。おっと。おっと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 。危ない危ない。固定せずに、ブラシレスモーター回すのはご法度だ。はい、動きましたね。というわけでこの症状の原因ブラシレスモーターです。ブラシレスモーターを交換して調子よく使っていこうというふうに思います。本日以上です。ではでは。